おばさんの主催する旅行って地味そう。温泉に入ってみんなでもっとシワシワになるとか、あ、美肌の湯とかに入るのかな。でもおばさんがもっとシワシワになるだけだから無駄だよ。ののかさん、頭大丈夫？いきなり何？みずきさん、今度みんなで温泉旅行に行くんでしょ？あたしを誘わないなんておかしいと思ったわよ。だって仲良くもないし、しかもいきなりこんな LINE 送ってくるような人だよ。旅行に誘うわけないでしょ。バカなの？違うでしょ？あたしが若いからでしょ？だって旅行のメンバーってみんなおばさんだよね。30代のおばさんとか本当にかわいそう。あんたそんなこと言って大丈夫？自分が30代になった時、それ自分に返ってくるよ。あたしはまだまだ若いから大丈夫です。みずきさんたちおばさんみたいにドロドロした関係もないし、あたしの周りはみんなキャピキャピのママばっかり。はあ、そうっすか。それが言いたくてわざわざ LINE してきたの？頭大丈夫？もうこれだからおばさんは話が通じない。あのね、あたしも旅行を主催することにしたの。それもみずきさんとは違って華やかな旅行よ。それがどうかしたの？もうみずきさんの時代は終わりってこと。おばさんはとっとと引退してね。あのさ、そもそも私の時代って何？引退って何から引退するの？そこから意味不明なんだけど。あ、そっか。おばさんには説明しないとわからないか。もうみずきさんがボスママの時代は終わりってこと。ボスママがおばさんだと鮮度が悪いでしょ。いや、は？いや、私ボスママじゃないし。というか鮮度って、あんた何考えてんの？ああ、おかしい。笑いすぎてお腹苦しいわ。何よ、失礼じゃないの。いや、だってこんなアホなこと考えるって楽しそうでいいね。よくないわよ。もう分かった。とにかく今度からは私がボスママ。はいはい、猿山のボスね。頑張ってちょうだいよ。いいの？みずきさんの場所を奪うって言ってるんだよ。おばさん、もう少し勉強した方がいいんじゃない？私は猿山のボスになったつもりもないしね。むしろ楽しそうだし、もっとやれって感じなんだけど。クソババア。ウケる。もう何よ、本当にムカつく。とにかくみずきさんと同じ日程で旅行を計画するから。それに若いママたちだってたくさん誘ったんだから。はいはい、おやつは300円までにするんだよ。バカにしないで。キー、私の名前はみずき、旅行好きの兼業主婦だよ。今回は旅行好きの仲間と集まって温泉旅行へ。久しぶりに勘定をすることになったので張り切っていたんだ。そこになぜか対抗意識を燃やしているのがののかさん。彼女はまだ若いママさんなんだけど、なんだろう、考え方がちょっと古いというか、ボスっぽい性質のママさんは確かにいるけどさ、ボスママなんて今時言わないでしょ。お山の大将になりたいなら勝手にすりゃいいけどさ。でも大丈夫なのかな、同じ日程って。ののかさん、旅行はほとんど行ったことがないって言ってたけどね。ま、なるようになるよね。旅行当日。あげあげー。それいつの時代の言葉、ジュエリーちゃん。私はいつでもアゲアゲな女なのよ。うるさいわね。あ、オッケー、日帰り温泉チケットの受け取りできたわよ。ありがとう。こっちもレストラン入れたから待ってるね。さすがね、人気のレストランに待ち時間なしで入れるなんて。調べてみたらさ、一応予約システムがあったんだよ。観光客メインのレストランなのに、地元の商工会がやってる予約システムっていうのがあれだけど。おかげで並ばず入れるんでしょ。さすがよ、さすが。もっと褒めたまえ。調子乗ってんじゃないわよ。はーい。あ、ののかさんから LINE 来てる。ああ、あの自称ボスママ女、確か同じ場所に来てるのよね。そうなんだけど。みずきとののかの LINE。今すぐ迎えに来てくれてもいいわよ。はい。同じ日程で旅行組んだんだから、おばさんがサポートしなさい。私が新しいボスママになるんだから、世代交代の儀式よ。バカ、
この間も言ったけどさ、私ボスママでも何でもないし、なんならそれ恥ずかしいからね。それとなんか偉そうにしてるけどさ、要するに今困ってるってことだよね。別に困ってなんかないわよ。何よ失礼な人ね、最低なおばさん。ああそうなんだ、それは失礼しましたね。じゃあおばさんはみんなでレストランに入るから、ここのブランチ美味しいって有名なんだよね。嘘、そこあれでしょ、高原野菜とか新鮮な卵の料理が人気なところだよね。そうそう、内装もペンションみたいな感じでさ、すごく可愛いの。はあ、何時間並んでるの、すっごい並んでるじゃない。え、今ここにいるの。私たち並んでたけど、もう足も痛いしお腹空いたし。ちゃんと調べてこなかったの。ここまで混雑するなんて知らなかったのよ。バカだね、ちゃんと調べないと。うるさい。ねえ、水木さんたちお店に入ったんでしょ。私たちも一緒のグループってことで席入れてよ。そんなことできるわけないでしょ。だいたい私たちコースと個室予約してるし。は？コース？個室？てか予約なんかできないでしょ。実はここ個室あるんだよね。それとブランチもワンプレートじゃなくてさ、いろいろな種類が少しずつ順番に出てくるコースがあるの。そんなの知らない。そりゃそうだよ、隠れメニュー的な感じだし。予約は？地元の予約システムがあるんだよ。私は今回それ使って予約したの。私知らない、なんで教えてくれなかったのよ。おばさんの情報はののかさんにとって鮮度不足かなと思ったんだけど。な、うるさいわね。ま、そういうことだから、ブランチをゆっくり楽しんだ後観光だね。え、ちょっと待って、荷物は？駅のコインロッカーとかに置いてるの？ホテルに預けてあるけど。え、だってまだチェックインできない時間じゃん。チェックイン前でも基本的に預かってもらえるよ。そんな、私たち荷物いっぱいなのに。いや、そんなの知らないよ。だって、ねえどうしよう、みんなちょっと怒ってるの。私最高にハッピーな旅行にするって言ったのに。実際には全然下調べもしないで失敗ばっかりなんでしょ。そりゃあ一つ二つだったらみんなも仕方ないでで済ますだろうけどさ、どうせ全然調べなかったんでしょ。うっ、てかホテルはどうなってるの、ちゃんと予約できてるんだよね。確認のメールとか来た？メール？何それ。ちょっと待って、どこから予約したの？スマホからだよ、シュラテントラベル。あそこは予約したら完了メールが来るよ。予約当日もメール来ることになってるんだけど。え、迷惑メールホルダーにもないよ。水木さん嘘ついてるんじゃないでしょうね。なわけないでしょう。シュラテントラベルのマイページ開いてみなよ。予約してあるならその予約情報が一番上に出るよ。出ない。え、嘘だよね。すぐにホテルに電話して確認した方がいいよ。わかった。10分後。どうしよう、予約ないって。これってシュラテントラベルのミスだよね。いや違うでしょう、メールが来てないってことはちゃんと予約できてないんだね。どうしよう、どうしたらいいの。さあ。さあって、なんでこのままだとどうなるの。今からでも取れる部屋取るしかないでしょう。早くしないと今日は満室多いと思うよ。どうすればいいの。シュラテントラベル使えばいいじゃん。だって怖い、また失敗したらどうするの。みんな野宿になっちゃうの。ねえどうしよう。ののかさん。はい。こういう時なんて言うの。ごめんなさい、助けてください。まったく手のかかる人だね本当に。ののかさんと一緒に来た若いママさんたちもみんな旅行の経験がほとんどなくてさ、おろおろしていたから結局私が代わりに予約したんだ。まあ他の人たちは全く悪くないしね。でもちょっと受けたのが、どうしても一人分足りなかったの。後のホテルは満室ばかりで結局ののかさんだけ一人に。まあ一人でホテルに泊まるの怖いとか言ってさ、結局漫画喫茶に泊まったらしいよ。誰か一人に押し付けるんじゃなくて自分が一人になったのはちゃんと漢字をしてないか、全然できてないね。同じ日程と場所ってだけで内容はめちゃくちゃだったんだ。私たちは予約していたバスで来たんだけど、
ののかさんたちは電車で来たんだよね。それも乗り換えを間違えたり散々だったらしいよ。あまりにもトラブルが多いし、みんなもすっかり困ってたからね。旦那を通じてののかさんの旦那さんに連絡取ったんだ。そうしたらとんでもないことが分かったの。旅行から数日後、この町はこの話題で持ちきりだよ。ちょっとちょっとちょっと、あのののかって女、あれどういうことなの？いや、私もマジでびっくりしてる。あの顔で50近いってどういうことなの？旅行の失敗とかこっちへのマウントとか、そんなのもう全部吹き飛んじゃったよ。そりゃそうよ。だってあの人普通に20代に見えるじゃない。しかも20代前半に見えるよね。恐ろしいわ。50近いくせに30代のみずきちゃんにマウントしてたのよね。それはそれで吹けるけど、年下の子におばさんって言って自分はどうなるのよ。そのおばさんの母親世代じゃないのさ。そうか、そうだよね。母親でもおかしくないんだ。頭バグるわ。で、あの女今どうしてるの？旦那さんが年齢をばらしたってことで大喧嘩になったみたいよ。旦那さんもさ、確かに若く見えるとはいえ、さすがに20代だって言ってるとは思わなかったって。サバ読みすぎだわね。その違和感ないのが怖いところだけど。サバ読んだ年齢でマウント取るのは精神強すぎて笑うわ。本当ね。いや、本当にびっくりしたよ。旦那さんと話をした時にさ、若いママさんたちばかりでトラブルになってしまっている、奥様にちゃんと話してほしいって言ったらさ、え、若いママさん、うちの嫁はもう50近いですよ。確かに見た目は若いけど他の人じゃないですかって言われてさ、びっくりしすぎて言葉を失ったわ。だってののかさん本当に見た目は20代なんだもの。最初はさ、みんなサバを読んでいたことや責任感のない態度にイライラしていたの。でもね、少し時間が経つとやっぱり若さの秘訣の方が気になるわけよ。ののかさんはしばらく引きこもっていたんだけど、すっかり気分を良くしてね、結局また調子に乗っちゃったんだよ。ねえ、みずきさん、お金貸して。あら、おばさん、こんにちは。うぐぐぐぐぐぐ。てか、お金って今度は何したの？あのね、私アンチエイジング教室開いたのよ。おかげでみんな入ってくれたの。ああ、結構な人数が通ってるって話だったね。でも業者に騙されたのよ。サプリメントとか美顔器とかそういうの安く買えるって言うから、だからお金払ったのに商品が届かないの。そんなわかりやすい詐欺に騙されたの？ねえ、どうしよう、貯金なくなっちゃった。え、全部じゃないよね。私が管理してる分は全部よ。旦那にも言えないし、お願いお金貸して。いや、貸すわけないでしょ。だってもうこれで年齢をごまかさなくていい、ありのまま生きていけると思ったのに。で、そのサプリメントや美顔器は自分で試したものなの？いや、違うけど。どうせよくわからないような業者から適当なの買ったんでしょ。安いからって理由でさ、それをみんなに売りつけるつもりだったんだよね。何がアンチエイジング教室だよ。だってお金を稼ぐチャンスじゃないの。そんな粗悪品を売ってお金を稼いだところで一生分は稼げないんだよ。それにみんなは美顔器を買いたいわけじゃないでしょ。ののかさんのスキンケアとかが知りたいんでしょうに。だって人を騙そうとして騙されるとはね。おばさん、もう少し勉強した方がいいんじゃない？キー。その後、ののかさんのアンチエイジング教室は終了になったよ。基本的に旦那さんがメインでお金を管理していたらしく、ほとんどの貯金は無事だったの。よかったね。でもこういうトラブルが多いことに旦那さんも激怒。しばらくは実家に帰らせるって言ってたよ。え、実家？それって楽なんじゃないの？と思ったけど、実家は農家で今ちょうど繁忙期なんだってさ。朝から晩まで働いて悪さをする暇がないようにするって。向こうのご両親もノリノリらしい。それにしてもあの見た目は驚異的だな。実際にはあまりケアとかもやってないらしいんだけど、こればっかりは才能だね。ジュエリーちゃんは高いスキンケア商品を買っていろいろ塗ってたけど、
うちの猫ニャニャ丸はその香りが嫌いだったみたいでさ、ジュエリーちゃんにヘニャヘニャ猫パンチしてたっけ。珍しい。で、やめたらまたスリスリしてたよ。ニャニャ丸のスリスリパワーなのかな。高いスキンケア商品を使ってた時よりもジュエリーちゃんのお肌良くなってて笑ったわ。最後まで見ていただいてありがとうございました。チャンネル登録、高評価をお願いします。それでは次回の動画でまたお会いしましょう。